なんかさ、レイがさ、寝るかと思ったらさ、全然、そうなの。いいよ、行って。うん、いいんじゃない？そうなの。いや、だけど、うん。うん。なんかね、血が珍しいなと思ってね。昨日なんかすごい調子よくバーッと寝てったから。ああ、そう。なんかね、いや、目はうとうとしたんだけど、今もうね、なんかそれを通り越したのかどういうわけかしら。いや、本当にそうなの。まあいいや、まあちょっと、行くときにね、どちらでも、はいはい。違うの、なんかね、私、なんかそこ閉めてあった？そうなの。それでね、帰ってきて、それで私が要するにプラスチックカードを持ってるかなと思って聞かれたのね。で、ばあちゃんは持ってないって言って、これで、自分の鍵で。これでね、ピンポン、そうだ、ピンポンやればいいんだっつって、ピンポンやって入ってったと思うの。そしたら、カード持って帰ってきたよ。だから今、カード持って入ってったんじゃない？まあ、カードをちょっと持ってない方がいいと思うの。そういう自分だけ悲しいんだってさ、ちょっとこれ、取り寄せ、申し訳ないわ。まあ、ね、自分だけ、なんでこんなになるんやるって別に自分だけってわけじゃなくてね、これ。まあ、宿命みたいなもんやね。もうね。やっぱそれしよって、生きていかんとね。なんで泣き言言ったらみんなに笑われる。医者は病気のことでな。なんかね、プラスチックカードね、やって入ってきたの？プラスチックカード返してくださいって言ってたよ。プラスチック返してきた？それマコちゃんのじゃん。360。あなたの377は？今返してきたの？びっくりした。大事なのとか返してきたら？これに。そう。ババドア閉めてるよ。ドア閉めてる？そう。言ってはいけませんだからね。いいぜ。診療所の開かねえけど。いいせ。だけど気をつけとってね。熱がずっと上がってきて鉄とかいうことなかったらいいけど、そこやったらまた相談して電話してください。大事にどうぞ。どうぞ。慌てんでええわ。はい、どうも。欲しいのどこ行っちゃったんだろうね、ババちゃん。お手つけが不在のため何回か書いてくださいってやつ。今日ね、ちょっと小杉さん休みやもんで、会計また次で。渡してきた？ちょっとなんか寒くなってきた。寝てないのよ、レイ君。全然寝ないの。見て、レイ君。どうしたの？それ何なの？
どうしたの？何？いらないだって。あ、お部屋のじゃない？ちょっと見てて。お部屋のね、番号のちょっと印してみよう。ばばちゃんのお部屋と。あれ？ちょっとごめんね。ここの上後ろはどこで電気つけるんだ？ジェイ君もちょっとそこで寝そべってたら？あ、ここだ。寝そべってたら？寝そべってたら？ばばちゃんのあそこに。何？眠ってたら？横になってたら？ちょっと休憩してたら？ばばちゃん今寝そべってるとか。またどこ行くの？すごい急に大変ばっかりして。どこも反応ないわ。もう十分できんで申し訳なかった。せっかく戻ってきたの。大正13年が96番まで。実はこうやって何でもね、飲料利用されてますけど、そういう時ってどういうことを思うかって付き合いの長い人たちだからほとんどがね、やっぱりどういう人だったなっていうのをこんなこともあったあんなこともあったっていうのを思い出しますよね、その時はね。自分が十分できたかなっていうね、見送ることができたかなっていうことをね考える時もね、多々あるけどさ、100点満点のことは僕もやってる自信がないからね。そうなの、わからないの、そのあれが。ねえ、お休みしなさいもう。ダメだよ、もう。目疲れちゃうよ、お休みしても。じゃあ、あれでちょっと絵を描いてみたらすごい綺麗じゃん。また後で行こすごい綺麗。う。パパちゃんスリーピング。あれ。もういいよ、やめてみるの。クローズやアイズレトルベー。あれ、ちょっと買ってきたので、どうしたら教えてね、ちゃんと。絵を描いて。じゃダイパーじゃない。すごいね、プールまた行きたいとか言ってね。ちょっとちょっとしてくるね。リフレッシュしてきて。今リフレッシュでから行ったんですね。そう。あそこで買えるものもあるのかしら。まあ、すごい限られてるけど。まあいい、いってらっしゃい。なんかレンさん。でもこの辺も空いてるから、何かあったら僕に悪くさいな。うちに両方置いとないのな。誰からかもらうんだ。ちゃんと白状してください。それやりました。本当それで悪友やながら。そうそう、悪友。誰？川上？川
川上やったらでまあ川上がくれるの川上さんがあんまりこうとこもけどあまりこってくんですけどねこうせこいって言うんかああそれ言ったりまあ悪がきてないな本当に誰が買ってくんないって言うからさ白状したわ白状せえって言ったらあかんでわしはね二人だよまあ一人やないか親切心があだになるからねわしも早う言うとねもうやめるって買ってくんないもう言われてへんから買ってくんぞって言ったら一人のね一人のなくなってたさてなこいつに信じてんなさてや様はいはい耳や遠い耳やな耳遠くない地獄に地獄に行けお願いされますそこに変わったことないかいあれショックでね、ちょっとした心配事ない。どうしたの？何の心配をかったその中に入ってるノートちょっと見せて。さっき買った可愛らしいノート。あ、そうそうそう、可愛い。これはない。あ、でもババクラスあ、名前書いて使ってるんだよね。そうあれ？どこ行っちゃったんだろう。鉛筆はここ俺バカちゃんのね、太いのがあったと思う。パパこれだよ自分の身長でもそれと細いでしょ。太いのがあってたんですよ。ババちゃんも買えちゃったよあ、そう、どうぞ。そうおかしいな、バカちゃんが手にご飯が美味しいのよね。元気そうやからね元気やって言われるけど。そうやなしばらく大きな準備せんでよまだね。レイごめん君、なさいあとレイ君、レイ君、 5年もしたら約束守らないと。タカちゃん昨日取られたでしょ。もうね。グミグミあ、って書いたの。あ、素晴らしい。本当に。最初ののにあ、そうか、これがここがあれなんだ。なるほど。ちゃんと。で、前、バカちゃん302に行ったの。で、302はどこなの？ 302。あ、ここ、すぐここ入ってすぐだったから、302。でも近いでしょ？あ、ここだ。6-0じゃん今もそうだけど、ママ、まずね、ユミちゃんと一緒に来た時ここに11月の4日から、あなたたち来る前、3日、4日、6日といたの。それで今度このアネックスの1階の5008、ここ行ったのね。これが11月の6日に泊まって、で、今度320に来たの。320。あ、360だ、ここだ。ここに11月7日と11月の8日でしょ。9月8日あなたたちも一番隅の後ろなのね。すごいね。377とかもこのとこ行ったことある。知らなかった。すごいね。もうこれ飲んじゃったの？うわ、すっごい。すごいな。またお出かけして。1階まで行ってきたら、あれ。1回行くの
行くの？いやいや、散歩してくるの？一回持って。すごい。スリッパではダメなのよ、一回は。靴じゃないとね。面白い。でまた混ぜます。不純物が入ってないかどうか確認します。はい。0.3を吸って置いていきます。時間かかるんですよ。はい。0.3吸ってるとこですか？後で0.3チェックお願い。西暦で書けってことなんで、昭和かなです。今はどこ行ってらしたの？パパちゃんのとこ。パパちゃん何してた？寝転がってた？あら、じゃあジェイ君もどうぞ寝転がってた。ダメ。なんで？あ、ダンスの時間今。パパ、今17分。え？これ何なの？17分？これ何の光のあれなの？そう。ちょっとジェイ君そのカート持ってきてくれる？そのカート。それバッグ。黒の、いやそこのでっかいの。ジェイ君そのカート。それじゃない。これ。車。はいありがとう。ちょっと見て。はい、ありがとうございます。あ、そうだ。あ、これさっきもらったんだ、葉っぱ。ココナッツエッジ。ジェイ君全部食べちゃった。ちょっとひどくない？そうだね。だってさ、全部もうお菓子ばっかり食べちゃって困っちゃったわ。ここに困っちゃったわね。本当に悪い子で。それはでもね、残してあるの少し。それは残してあるの。それは残してあるの。あ、これがあった。これが書きやすいの。前にババちゃんあげたと思うよ、あなた。ババ見て。あら、いや、まだずっと続いてるの？大丈夫なのかね？そんな続いてるけど大丈夫なの？大丈夫なの？そんな続いて。また面白い。捨てるのもったいないから。
もう眠った？レイ君、眠りました？介護はまだまだしようかね。面倒見ようか誰？私は見る。ずっと。ああ。どこ行ってらしたの今度は？今度ママと。だってママもうお出かけしたよ。うわあ、じゃあパパ来た。パパと一緒に来たの？うん。知らなかった。パパちゃんは休憩してると思うよ。パパちゃんは休憩してると思う。すごいね。先生にも何年来てもらえるの？面白い。先生はね、優しいし、ちゃんと言うてくれるしね。あんたことないですか？はい。だんだん味が出ます。まだパパちゃんは何時頃にプールに行くの？プールに行くの？まだもう少し後だって？ね、また行かれるの？退屈になっちゃったね。じゃあ1階までお靴履いて散歩行ってきたらまた帰ってこなきゃいけない。ちょっと。1階だったらわかるでしょ？ちょっと僕に2階？でも2階何もなかったけど。何か2階にある。ホテルにいたいんだ。違う、でもね、結局1階、これがお風呂場でしょ？ここ3階でしょ？私たちの。で、2階はただ普通に降りて行くだけでしょ？で、1階がこれでしょ？ちょっと見たいよ、2階。ちょっとだけ見たい。じゃあ2階だったら別にあそこのところのこの階段のところをチュチュチュッと降りてくればもう2階だよ。行ってらっしゃい。わかった。まあ2階ならそれでもいいかもね。1階と1階。気をつけて。気をつけて。はーい。面白い。どこ尻が痛いの？どこが痛いの？腰は痛ない？腰が悪い人がね、なりやすいのよ。ここが悪いとなりやすいのよ。あ、そうか。なんかじゃあ、尻こぶってあるんだ。尻こぶってあるんだなっていうの。なんで言うんだよ。はい、元気ですか？はい、お金なんで。お父さん、ご飯おいしい？おいしい。おいしい？ああ、そう。ご飯足りとる？ああ、足りとる？足りとるかい？ああ。誰が作ってくれてんの？誰が作ってんの？この人が。これじゃ料理作れよ。顔見てみやんし。よう顔見てよ、これ。料理作れる顔か？ちゃんと見えるから。汚れとる？ありがとう。薬がないから。ね。ご飯食べるけど、スプーンやなきゃ走りで食べれなくなっていいね。
首の骨がさ、おかしくなってるって言われとった？首から来てるんやっていう。首からこう神経が出てるんですよ。後ろここで圧迫されてる。あ、そうか。若い時に一生懸命仕事したはずやわ。一緒にまるで先にやりにしてるな。それで家族を支えるのにの一生懸命していらんかもしれんけど勲章やもん。設計室も勲章だって言うだなんて仕方ない。いやもうあら、おかえりなさい。もう行ってきたの？もう行った。2回。どうだったの？結構人がたくさんいた？たくさんいた。今みんなチェックインしてるんじゃない？そう。すごいな、チェックインしてる。いろんなとこ大丈夫なの？レイ君、もうちょっとお目目が変になっちゃうんじゃない？ずーっと見てて。あそこで鏡にいろいろダンスが。ちょっと慣れてきましたね。最初の頃に滑るのが。慣れたらまた変なする種類なんですけどね。面白いね。どっちかと家族に連絡もらう方がありがたいかもしれんので、ちょっと変わりますわ。ちょっと待ってください。先生。微笑みの小川さんから池本さんまで。見たいんだよね、ここ。どこが？じゃあそれ今度ね、プール入るから今度新しいのもう1枚まだバカちゃん持ってるから、それに変えたらどうですか？いやだからプール入ったらもうそれプール入るから取っちゃって。プール入るから取っちゃって。あ、本当だ。また靴かな。靴がちょっと慣れてないんじゃないこれ。私そう思う。これでしょ。そう。ここのところはでもこれ小さくない。これでも柔らかいけどね。なんでだろう。何かのぶつけ。誰かに渡っちゃったんだよ。でもそれちょうど靴の後ろなんでね。診療所です。ここにこれあるからね。これだからここから出たプールから出たらこれも下帰るのに。ここに出てりょうさん。診療所の医者ですわ。忘れちゃうからここのがいいんじゃない？ババちゃんやってあげるから。ここに置いといてここに。うわ体がだるい？いやもうね、僕さん何もあったりないんですけど。レイ君も寝た。あ、レイ君寝た？そうだよ。おやつでも食べよう。これはママのおやつだよ。そうなの、もらったの。やっと寝たじゃん。いいですよ、水飲まして。やっと寝たじゃん。ちょっとこれスイッチ消してくれる？ジェイ君。まあ、監督が心配してるんで言うたんでしょうけど、もう限られた命やからね、本人のね、希望するようなことを全部してあげてください。その方がね、いいと思いますよ。ね。まあいいや。もうスイッチオフにして。お腹痛くないですか？いや。山本さん、食べたいものあれば、ね、奥さんに言うて食べなさいよ。ね。レイ君ちょっとそこでお休みな。寿司も食べたくない？あ、そこでまた。今寿司が食べたいの。